しかさびかさびちむぬかなさちむがなさらや海かなさらや。はい、さいぐすよくたんりんねみそらんなしまくとばエンターテインメント。7月12日火曜日、旧暦うとうて6月の9日午後4時、ジムガナサシマクトバニュースの時間会になっといびん、はい、パーソナリティはワンネ岸本タルガニと中村のよっちゃんばあちゃんしうっくいさびん、はい、そしてはい、北町よこやいびん、はい、中央みっちゃいし番組を届きさなやんりちゅうむといびくとぐすよゆたさるぐとうにげえさびら、ゆたさるぐとうにげえさびら。この番組は au ショップ、ネーブルカデナ店、チャタン三浜店、株式会社メガネトゥーアンハエバル店、医療法人市政会デイサービスセンターもろみの里かかず委員、笑いの絶えない人生をあなたに、へんとなしか委員、美ら海の未来とともに株式会社池原エンジニア、桑江皮膚科委員、有料老人ホーム宅老所なごみの家、有限会社丸内重機、サロンドモア美容室、崎原土建株式会社、学童教室太陽の子、有限会社金城自動車整備工場の提供、 FM ギノワン北谷町文化協会シマクトゥバ部青年部、沖縄ハンズオン NPO の協力し、続きサビン。はい、よっちゃんばあちゃん、はい、番組のご紹介、ユタサルグトゥニゲーサビラ、はい、シマクトゥバエンターテイメントし、うちなの音語り伝承し、一る番組やいびん、毎週シマクトゥバかなさするチュンちゃんのゲストトーク、シマクトゥバニュースのコーナー、しまことば紙芝居のコーナーなどなど、おふくの内容しうくいさびん、またインターネットちちみしえる方、またうちなびけやアイビラン、カーマ外国運会面しえる、うちなかなさしみしえる、ぐすう4回、この番組、海かけることないびん、またちちうたびみしえることないびんこと、ぜひこの番組かなさし、父うたびみそうり、うにげさび。はい、よっちゃんばちゃん、はい、にふえでいびる、はい、よっちゃんばちゃん、はい、チャーガンジューやいびーが野菜、ああ、チャーガンジューだよ、ちょっと風邪ひいてるけど大丈夫やいびーがや、はい、千代さん、はい、チャーガンジューやいびーが野菜、はい、いっぺーがんじゅうやいびんどちゅういっぺーあちさいびん野菜ねえ、あちさいびんやおめえなちあちちるあちさるひがちじちょいびしがはい、ほんとうん、30何度温度沖縄30度めなち超えてますね、超えてる33度ぐらいアイビランガヤめなちやん、うんうん、はい、またこの間日曜日やこのあっちさる中よっちゃんばあちゃんや大イベントがあったということでご紹介ゆたさいびーがやちゃいあいびーだがや、あのまたカラオケのグループのあのいつこの部屋にいる、うん、の1周年記念日やね、チャリティー歌謡賞、あの社会福祉協議会と宮城の老人クラブ2カ所に寄付するということで、うん、あの昨日4分朝方向の着が面相落ちてないっぺ楽しみやびたいっぱいすごいびたんの、はい、千代さんも会場に行かれたということで、うんうん、茶屋にいたがや、いっぺいとっても目立ってね、はい、あの中村さんチュラサル赤赤とした真っ赤なドレス着てね、うん、もう本当に一番目立ってたんじゃないですかね、うん、とても良かった、あ、素晴らしいです、うん、歌も上手でしたし、うん、お洋服もとっても目立ってね遊びような一番あらんたかやまた嫁から孫からやばあちゃん、うん、よかったよんちゅう楽屋会長
家族でいらっしゃったわけなんですね。大きな花束もらってからでも最高いいですね。楽しかった、とにかくとっても、ね、はい、まあ、たちみち一時ぐらいは描くないびんや作ってや毎年あんとこういう模様 しみせんねや、はい、じゃあ若くないびんであれ、はい、とってもよかった。また今回あのこのひいじからカラオケで練習されたというこの曲をまたこの舞台で披露されたということでですね、曲目やのやいびさが野菜、あ、好きになった人、うん、あ、いや、本当はなんか他の歌を作っ歌いにちはね練習そうだことよ、うん、なんか俺が盛り上げていくとや会場盛り上げていくと俺歌れん中野ばあちゃんダンスン上手いくと俺も歌れるやるやん、ね、10個犬ちゃんちゃんが進められやん、ね、俺歌ったの、はい、いいですね、はい、よっちゃんばあちゃんまたネイルも美しいネイルをされていますがキラキラしてますねこれも孫たちが夜来てからね、すぐお酒なんたくわすんだとこの暮らしないと目立たねえよばあちゃんねね、このステージに立つからにはね、うん、もう目いっぱいやらんとはい、一平チュラサイビンド一平目立ってた、はい、素晴らしいです。はい、チュラ要塞またあの、うん、あんやたんや昭和ということでまたあの、うん、先週に引き続き昔のお話ですね、またお話ししていただきたいと思いますので、ぐすよちゅんゆたさるぐつうにげえさびら、はい、はい、それでは最初のコーナーに行きます。はい、はい、最初のコーナーやしまくつばニュースのコーナーやいびん、今起こってるニュースを新聞から抜粋し中村よっちゃんばあちゃんがしまくつばでご紹介さびいくつ、はい、ゆたさるぐつうにげえさびら、はい、はい、よっちゃんばあちゃん、はい、中夜ぬぬニュースやいびがや、中夜よ昔の共同井戸発掘にこれ中井原通り会観光活用目指すって名護市旭川の中井原通り会や6月の17日土で埋もれ全容が見えなくなっていた村内で唯一の郷土遺跡を掘り起こした。今後市の文化財認定を目指し郷土遺跡は中上原通り沿いにあり通り散策の目玉の一つとして整備していく方針に鋭意。中上原には戦前十数件あり郷土遺跡や住民の茶が生活の支え上水道の普及で生使われなくなったけど周囲の道路整備で半分以上が土砂や岩で埋まっていった。でマンクアンシェサーやむるよ、あのやっぱり道路がさあの水道工事が済んでやに井戸へよあのむる埋めてんじゃん。井戸埋めるとき茶室すんちゃうかい、井戸を埋めるときに何か儀式ですか。儀式がある。井戸というのはさ、はい、だがやっぱり命を流れていくの水必要さね、うん、そうやったか水の神様が面前にあるよ必ず鏡を入れる。あ、鏡を中に入れて、うん、中に入れて、うん、そしてさ全部必ず少し開けておく空気穴にやる、うん、全部埋めないんですね。全部埋めないで空気穴がいいんですよ、うん、名前は朝あると早くとティーチャーしかなったろうかな、うん、昔あの井戸埋める場ね必ず鏡行って、うん、足から全部埋めらんくて必ず空気穴が、うん、鏡も薄ばさんくれるよ、うん、こう鏡しょって投げてるから薄ばいるはずです、うん、はい、下に向くような形です、うんうん、中上原は先人すごく移動生活を支えて水道ができたこともる力になったおばあさんや待って17日市文化財保存調査委員会の岸本林委員長の協力のもと重機で土や砂や岩を取り除いてコンクリートで囲われた井戸の全貌が姿を現さった。おこれコンクリートいうこと戦前の戦後作っている井戸へさや昔は石でつる石を積んで井戸を作ったさ。囲いには昭和9年9月に刻まったんだ、はあ、
昭和9年でしょ、コンクリートが出る場所や、共同移動は少なくて、1934年にはあったとみられる。近くに住む小屋さん73歳は、この井戸から短く思い、朝早くの日光へいたんち、懐かしそうな話を帯びた。井戸の掘り起こしを見守ったる市教育院文化、文化財系の松原明子さんや、文化財の認定には地域の方々が大事なものだから守っていきたいという思いがあることが重要だ。文化財認定の正式な申請があれば聞き取り調査を行って検討するに説明された。中イーバル通り会の大城会長や、散策できる観光道を目指し、中ウイブルの通りの見どころの一つにしていきたいんち、早急に文化財認定の申請をしたいんち意気込んで歌を見たんで、母や、はい、大事な大切な、うんうん、もうあれ昔はよ、村がめちゃったし、うん、なんか村が村がんち、うん、なんか近いるか、うん、の村が一番もう古くからある母さんにし、うん、ほとんど石さんに詰めて、周囲も全部石で囲まれてて、うんうん、だから正月にまかれる蜂蜜くん、必ずこの一番最初にできた川から、うん、村側から必ず、うん、はいや蜂蜜や必ず持っていくまかれくん、うん、はちみじっていうのはこう正月、新しい年を迎えて最初に来てくる最初の靴、うん、はちみじ、初水っていうことで村側から組んできた、ね、必ず村側から、でもね、やんか井戸のあって必ず村側から来る、自分の家に井戸があっても村側から、必ず村側から来る、この村を守ってくれてるこの感謝ということもあっての、わかみじくれちゃにうるさにちららったい、うん、お茶わかちゃいし、うん、若水さんちららにちょろかあげないにあれ若くないのに、うん、いいですね、はい、若水組、うん、村があって、うん、先でのあまくもんかあいびいたのや、あの大きな大きなあの、はい、こう石で囲まれたね、そこでみんなこう身を組んだり、また、うん、お洗濯するのも、うんね、下の下角を通ってね、うん、みんなこうだからみんな分け合い合いで、うんうん、そんな感じ、はい、井戸端会議まさに井戸端会議井戸に集まってあの砂弁慶1年越しの古い紙があるよ、紙があんでも、うん、アイビー高野菜、それとさ、うん、宮城にもあるよ、浜川のところ、うん、紙があって書かれて片手札立ててあるよ、うんうん、浜川地盤の人たちは、うん、宮城行く、うん、もう人たちもここを拝むさ、うん、またいいところがこの今拝む場所にもなってるっていうのがすごくいい、うん、伝統文化ですよね。昔の神社、井戸っていうのは大切に行くと、うん、生地けて神があるやんや、うん、敬って、まあ、あるいはサナベにもあるよ、はい、あのムイゴアがシエアサナベンキシュスクマーカー、うん、矢吹病院ちょっと越えたところの、うん、そこの下の方にあるよ、あ、はい、結構ウガンジュもたくさんありますね、ウガンジュも兼ねて、うん、でそこはもう神聖の場所には普段は立ち入りしない、うん、年に一回掃除する人たちが拝んでから掃除する、うんうんうん、はい、またこの先ほどあの井戸端会議にいるお話、アイビー出しが、うん、何か井戸川での思い出話、アイビーがやあーもう洗濯探しない、いろんな話ってな稲子ちゃんおしゃべり好きやしや周の国に詰めて稲子口から生まれとるんちいや女性の方はおしゃべりが好きで、しゃべるのが好きだからそうね、しゃべらないとおかしいですもんね、おかしいよ、これが本当にコミュニティのまた原点でもありますね、うんうんうん、顔と顔を合わせて、それであの地域のどこどこで誰々が生まれたよんでるお話がこの間あったりする、うん、あもういろんな話ね、うん、あちまいね、やっぱりいろんなみんな一人一人に、ね、うん、いろんな話をもうあの、うん、話すから、はい、自然にもいろんなお話が聞けて、うん、その場合よ、はい、う
いう、あの、うぬし口のこと、しちちゃび氏が、息がぬちたや、井戸に水を汲みに行ったりとか、あんまりなかったですか？どちらかというと、女性の方が。あんまりないね、女性だね。小さい時から、わたくさいにから、たぐん、片身って短かった身があるし。たぐん、片身。短く身があるし。息がぬちぬちゃや、あの、たむんといが一位ねということで、よく巻き取りはもうどちらかというと男性の方がほとんどだったんですか。うん、女性も。女性が。女性。男の人めったに巻き取りは、脳、うん、から特別のこと会いにいる一郎。生きがんちゃうの春、はい、畑仕事。わため、あの海の近くへ行くと半分海、うん、夏は海か、はい、冬は春仕事する。あ、生きがのちぬちゃんやまた畑で女性ってまたすごいですね、こう重いこの水も担いできたり、重いこの薪を担いできたり、力仕事いなくぬりや、こういう働きちゃう、やいびや、いなく働きちゃうらね、昔あのいや弓とめいねや、体がんじゅがんじゅそうしゃらねや、弓さんち田舎をとってや、ヨーグルやぐれそうししたりは弓さんち私や当たんのや、そうね、嫁さんがしっかりしてる人じゃないといけないよって、ヨーガリでチネムチユさんち、ヨーグルやぐれそうれん俺がチネムチユさんって言って、今のあのあれよな、モデルタや弓さぶなんたらあじろ力ランチやん、力ランチ、この家庭を支えるこの女性の力ということで、それぐらい力強さを求められてた時代だったわけなんですね。今の話を聞くと、またこの米を洗う時にも爪がもう綺麗すぎてお玉で洗う人がいたりとかですね。ああ、血が飛んでるお話したり、水事寸地手袋はみ通って寸力とって不思議でならないそうです。手袋はみ通って料理に作られんなやん。ティーアンダンチラソーって言って料理や。ティーアンダ、手の油ですね、それで美味しく作れるわけよ、いろいろ、いや、切ったりするのもね、ハサミできる人もいるしね、生のようややっぱり、皮とエビね、まな板のない地にあんで、包丁もまな板に、びっくり、ヌーチクトエビ、俺ハサミさんです、ということで、今井戸からですね、いろんなあの昔の生活、そして井戸には感謝する心ということで、生屋のウガン巡回納豆一品飲んでるお話がアイビータン、はい、仲いいバルトを理解やあの観光活用を目指すんでるニュースアイビータンや、はい、今後もこの共同井戸、この大切にしていただきたいと思います。一平二平デビル、はい、それではここで一曲お届けいたします。はい、純、あのメンソーチャル、ほかまちよしんしの曲やいびん、はい、牛川なあくにお届けさめやんにちむといびしがはい、ほかまちよこさんの牛川なあくにです、どうぞ。Chuhori Chintomi
人はのなよせ上がりますや面白いね。面白いです、ね。リンタグアエヌバチやマーカイチュガブロ。はい、ニフェーデビル。はい、ほかまちよさんの牛川な国がいびた。すごい声が出る。牛川な国。な国民ち、いろんなとこにちゃせむたもな国って言ったら。たもの少な国とか。またこの良さが、以前おっしゃってました、この地域の良さだったり人の良さっていうのをまたこう歌に込められてるっていうのはいいですね。うん、国はいいですね。はい、うちなの歌、本当の民謡ですね。うちなの民謡ね、味があるよね。はい、やいびんや。はい、それでは続いてのコーナーに行きます。続いてのコーナーや、あんやたんやうちなのコーナーやいびん、古き良きうちなの姿を中村よっちゃんばあちゃんと岡町雄さんがお話したびいこと、昼夜あんやたんや、昭和んでる、はい、この間の続きですね。お話しゆたさることにげえさびら、はい、昼夜のお話の中でありました、あの眼腸ごわしんりお話、ちちゃびいたしがユニークな表現ですね。眼腸ごわしんり、昔うれぬやいびがや、なこの材料さんにやちょる眼腸がの形してきてし、ミフガーって言いたいな。ミフガーはこうなってもんだった。眼腸の形にして作った眼腸形だから眼腸がしこうやっても言うとか、ミフガーはしこうこうなってもんだ。眼腸っていうのはあの日本語でメガネのこと、メガネ、ミー眼腸、ミー眼腸、鼻眼腸メガネのお菓子ミーフガンディオレヌヤイビーガヤ、穴が開いてるから、ミーフガンって穴が開いてるっていうのには穴が開いてる、穴が開いてるお菓子、メガネのようなお菓子ということで、よくあの七尾の行事とかにもありますね。中にはあの豚の鼻に似てるっていう人もいたりですね。あれ数個に使うのつまた違う、あれヌンディが鼻ボールじゃなくてまんまるし、ちょみほがけにちょるまぎ、数個の場に近いし、交互はしゃらんことな、交互はしも使うけど、こんなこんななったお菓子飾りしやん、いろいろ綺麗なお菓子ね。はい、材料はこのタンナファクルの材料で、作られたわけなんですね。はい、またタンナファクルのこの由来も面白いですね。タマナハさんやイビータガヤ、タマナハさんでうちの作る詳しいみたいな、いるくるやイビータンでる話、ちっちゃビータシが、あんしるタンナファクル、タンナファクルさせあれクルザータイリクツリラチのクルソシェやクルザータイってるタンナファクルナクルユニークですね。シルコンペとかあれシルガソシェや、あれシルザータイリシェタンナファクルはクルザータイリ、クルザータシルザータ、シルザートのことはシルザータって言うんですね。アンスカ上等クルザータ入れてねんばよ、上等クルザータ入れてなかったないアンスカとマックルザータ真っ黒いっていうあの表現もあるわけなんですね。シルやったらチャイアイビータがや、タンナファシルやったがやコンペがあるさ、コンペイト、コンペイト昔からコンペイトシルザータで作るしせ、またあれがしあの
あれか飲んでないコンペトーやびんコンペトーコンペトーサータゴアさんにサータゴアシルザタコアラチチクイトシエア星のカタゴアとかいろんなのがさせる赤ゴアチみたいな赤ゴア赤からいろいろとりとりカンパンというあのパーシフトルバンケッチョのあるコンペトーにやびたん、うんうん、あれカンパンあれよ戦争当時から生えたる、うん、あれ軍の携帯食品、はい、陸軍の携帯食品やカンパンリアね、うん、四角がだからあれヌーサネが作ったらリアムとトルジー作って大気を得たらじろ、うん、携帯食で携帯食でカンパンリアン乾燥させたパンという意味かな、うんうんうん、あカンパン、うんはい、またあのお菓子の今お話し合いびたしがクルアミガーはもうあの家でもクルザーと合わせて作られたりとか、うん、千代さんのところでも詳しいお菓子とかよく作られましたか？わったわわったえ詳しい作りびらんたしが、うん、あのやっぱりあのなんか甘いの食べたいんで思いねよ、うん、あさっきあのユーヌク、うん、ユーヌクあれは作って食べましたよ。あれは原料は何を？きなこみたいな。あれきなこきなこ。うん。ルエビルハジドヤン。きなこはあらあのあの麦じなくって言って麦からで あれ皮までをついたの粉にしたの皮まで。うん、メリケンコの材料さ、うん、言えば、うん、あれが皮も一緒に入ったの。はい、麦、うん、昔は麦を作りたいの、うん、自家製に天ぷら焼くとき使うさメルケンを、うん、こういうの人やったと思う、うんうん、最近麦を作らんしやったね、うん、麦はほらビールの原料さ、はい、今は、うん、このお菓子を湯抜く湯抜く、あのお椀に入れて、うん、お湯を引っ掛けてお湯注いで、うん、はい、お湯をかけてこうカチキザーさんかサーターワンも混ぜて、うん、それ食べたの。これはあります。あ、これがお菓子ないから。お菓子。うん、お菓子ない。はい、お菓子がないから。本当の玉びたら。またぬがらのいいねよ。犬くんのやな。来るだった場合にやんぽぽて。あ, あれ作ってかます。売れぬがら特別の日に。ポーポーいただくのも本当に特別な日にしかいただけなかったんですね、うんうん、普段食べられないよ、うん、普段贅沢には食べられない、うん、普段ドーナクルやキームを取ってからい、うん、のいちご取ってからい、はい、うん、あ自然の自然の春山かしら、うん、わったよあのタムンティゲンジムルヤよ、うん、カンカラゴやからカズメカンカラゴってあれ貴重品だったカズメってのあんまりないから、うんうんうん、俺カッコさんで経理よ。ちの春からさ、インドマミゴヌスマニよ。インドマミネジケ。うんかんからごはさんひごみえち入りちゃれでかむたさ。あしよ。ぬらランタンの春のせやさくとるかむるんちんかしんちや。あ今のお話、また手錠のあるお話ですね。うん、今この全部は取らんくてよ、また。かなじとぬたるかむるくなるむるということで。うん。別に。うん、今あったお話はよっちゃんばあちゃんカンカンを隠していってエンドウ豆を隠れて、うん、取ってきたお話なんですよね、うん、ヤイビー氏がヌスするって言ってあの叱られたわけではなくて、うん、ヤーサクトゥヤーサクトゥルカムサンチ心がね広いからシーオランチャーでいい氏がて別に追っかけもしないし口引けじるシーにいる口引け主ヌエビがおうのしーしーいけんちょうあっち行きなさいちょうまってやしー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 だけよじゃあ一応なやこれは口引けのしーっていうような、うん、だからたもんてげちせや何時へたしがや楽しみへたんだしんちゃうすりてちせや、うん、いちゃがちな、うん、一里二里って歩くかな、うん、少なくて1時間歩くから、まあ、普通2時間ぐらい歩いてる、うん、多分っていうか言ってことで、うん、一塁へ帰ってユンタクユンタクって楽しみやったの、うんうん、私ごはたんまんじゅんえびくてや、うん、友達も一緒にそうそうお話ししながら、うん、みんなで遊ぶ感覚みたいな感じで下級生がいいねよ、うん、貸ししとるするわ、うん、で
やっぱり私がんじょるに寝たといったもんと一緒に閉鎖とて、うん、木本うっとんちゃうもんとってまじゅんすかしいしとらちかしいしとらち手伝うぞ、あ巻き取るの、うん、手伝ってあげたり縛ったりしてからね、うんうん、あれで、ま、あの巻きを束ねるのにコツがおるわって、うん、本当に立派おばさんに用がいかないことで、うんうん、うんじなん草勝さんかあり、マーチのファーあちみやみたね。マーチのファーはたまみげるといがちだ。マーチのファーといがちゅうちゅんちゃまんぼたの。くすよばたがよよちかくんかい、マーチのファーといがち。わたがくせいでくと、とうさんかたまんといがちだ。ああ。松の葉をとにも行かれたわけなんですか、うんうん、あの松の葉食べれる上手やったのやとすんちゃや、うん。あの落ちてる葉っぱ、枯れ葉を束ねて、はい、こんなの大きく束ねて。あれ崩れもしないよ。結構細かいですよね。細かいよ。あれはすべてね。うん、いや草勝さんなんか、うん、あの甘から細からもれこう包茶なんかどうのほうきで、うん、これあちみて、やあかのうちにあまたもんするわけ。うん、あれままのくたて結構大きく束ねてね、うん、崩れもしない。はい、うん。それも早かったんですか、触らない集めて。はい、すごいですね。うん。うん、はい、それではお菓子のお話に戻ります。戻りびしが、うん、はちゃ組チャーヤイビータガヤはちゃ組はよ、業者のるちく言った業者の方が作られてる組、うん、あのなんていうかいるみたいにして、うん、機械で包丁さじ今のパプコンみたいさ、そうそう、ちょうどパプコンって、うん、はい、業者の人が作って本当に米も貴重なので、うん、なかなかこれも召し上がる機会がなかったんです。それを水飴みたいので固めてまん丸くしてはちゃ組や、はい、俺も美味しかったですね。美味しかったよね。美味しかった、はちゃ組は甘いから。でもめったにこうって噛み湯さんしてそうだね、本当何もないから。はい、初めて食べたのは大体いくつぐらいの時ですか。小さい、たちみちびけじかね、はちゃ組は戦前のアイミタン、うん、戦前、今でもあるよ、たまにあるよ、はちゃ組戦後食べたの覚えてる。戦前からあったのはちゃ組や、戦前から、あの丸くしてね、あれマサイミンドや、ミフガからやったなくるからって、あのファフジが待ち合わそうとしてやったかしょそうってことよ、こんなの売ってた。だけど黒は水はかまりしがや女ものかまらんたよ、うん、人さんに肯定し、うん、牛でしやすくてよ、うん、あのかまったしがてこれだったよ。4年生ぐらいからちくいたんよ学校にち、あー黒沢さんを作ってたわけですか。はい、牛に売るもの、うん、自分作れるんだ、うん、にね黒沢さんはなみらりしがて網はかまりしがよ、うん、ふかかまらん。あ、うん、お店には他のお菓子があっても食べれなかったわけですか、うんうん、これはもう人様に売るものということで、あ、うん、それ紙はかまりるしぐろ盗んで食べたら食べれるけれどもかまりしげてファーフジがそうしえや、うん、ファーフジやおじいちゃんおばあちゃん、おじいちゃんにいなかったおばあちゃん、おばあちゃん、おじいちゃん早く亡くなってんな、うん、私たち生まれる前におじいちゃん亡くなってた。今あのハチャ組の話、そしてクルアミの話、うん、クルザーターの話、でも言ってクルアミゴはせんやん、うん、言ってるよ、クルアミゴはね、ハチャ組もあれして切ったのね、棚袋もいっぱいあるっすよ。そうですね、今でも、うん、はい、結構今食べる子たちは減っておりますけれども。はい、本当昔から残ってるお菓子として、あの三駅一に100円こう流し、はい、うん、万件かしの場所がもろかったんや、あ全部100円、うん。一番安いのね、うん、でもまあセビンドウやしい、うん、生姜せんべいよ、うん、そうだりちょっと生姜せんべい、うん、はい、生姜の入って、うん、ね、ちょっと曲がってくねくねしたものですかね、ちょっと曲がっていて、あの、うん、生姜せんべいよ、うん、あれ人気があるよ、うん、カラオケ屋に行くときこれ買って持っていく、うん、と美味しい。戦後やミッキージュースやチャイアイビータかや、ジュースなんかって飲んだことない。あることはあったけど、はい、うん、あまり飲んだ覚えはあったかもしれないけど見たこともない、飲んだこともない、うん、またこの地域によってもお店が、うん、はいはい、うん、結構あったところと、逆にチャタンなんかもよっちゃんばあちゃん近くは
少し砂辺に言うて戦後の、はい、うん、戦後んちやがてドルに切り替えドル円に切り替える前ぐらいまでもあるよ、うんうん、そんなにないよ砂辺、はい、だ戦後この美空ひばりさんが有名な時期には、うん、ひばりこんぶんでやびいたがや、うん、ひばりさんのあったあったってね、すごくないさ。カンプルゴは入ってるのね。はい。ス、うんうん、コンブが一応見たがや。スコンブ。うん。スコンブですね。はい。ひばりんちゃくって有名テレビひばりショー2時間ぐらいそう。懐かしかったひばりよ。うん。何かこのひばりさんの曲で思い出の曲アイビーがや。いっぱいあるよ、うん、いっぱいありますよ、ひばり終戦当時ね、うん、初めて聞いた、また隣のお姉さんがね、まあ、あの地根気が響いてると、うん、マンカムルワルバタムルツケタのワルバタあちまって、はい、のレコード室にあるあ朝日ごわーっとっていっぱいな集まって、はい、もうひばりのねリンゴ追い分けとか、うん、そうこれそれからエリチエミのテネシーワルツ、うん、ね、歌よった昨日、あ、ひばり昨日ひばり、昔の写真だけど昔の間とかよ、森進一も森進一も若いわけさ、一緒に歌って五木ひろしからって、あの共演したのよ、みんな出てて、あいや森進一も若い時よかったねんじゃ、歌はね、うん、歌は道連れ弱な叫びに唯一ひばりのねリンゴを指この間初めて新しいまた歌あひばりの歌よ、はい、あの千両舞扇っていうああテンポが速くてから面白いからあれ覚えて、はい、うん、あそう、うん、お話ありました。したな、はい、蓄音金利、うん、回しながらあれですか、はい、レコードがレコード、うん、音楽が流れる。いっぱいゼンマイを閉めて、うん、いっぱいゼンマイ閉めて、はい、悪化なるかチャーシミにする場合を回して、はい、ゼンマイを回して、トマイネーラこれでまたねレコード置いて聞くわけです。あのね針より高いわけよ。はい、蓄音機の針。へえ。貴重な針だけでも針はねダイヤモンドだって、うん、高いあれ買い切れないかなかなか、あそうですか、あれ高いな、うん、針が、うん、で私たちでもこのレコードのこのあのなかなかこの触る機会なかったんですけれども、そうだ、ね、最近まだ貴重に残ってるところがあってですね、うちあるよ、あ、アイビーがや、このくらいの大きな箱だけどね、50センチぐらいから、はい、レコードも昔のレコード、うん、小さいレコードが大きいレコードも全部できる、うんうん、ああ。CD もできるしテープもできるしレコードもできるし、前よ、うんうん、なんか通販で買ったから、うん、あの音が鳴るまでのこのジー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 なってる音いいですね、レコードこれ回ってる場所を間違えるとまた音が昔の南ハローのなんか両曲とかさ、うん、あんなのもみんなあるさ、うん、はい、それではよっちゃんばあちゃん今お話しありました、うん、テネシーワルツですね、うん、ご紹介したいと思います、はい、よかったですねはい、それでは皆さんお聞きください、エリチエミさんのテネシーワルツです、どうぞ。
はい、エリチエミさんのテネシーワルツやイビータン、うん、はい、素晴らしい歌ですね、うん、はい、それでは引き続きアンヤタンヤウチナーのコーナーに行く前にですね、うん、一度コマーシャルを挟みたいと思います。この番組は au ショップ、ネーブルカデナ店、チャタン三浜店、株式会社メガネトゥーアンハエバル店、医療法人非正会デイサービスセンターもろみの里かかず委員、笑いの絶えない人生を新たにヘントナ歯科医院、株式会社池原エンジニア、クワエ皮膚科医院、有料老人ホーム宅老所なごみの家、有限会社丸内重機、サロンドモア美容室、崎原土建株式会社、学童教室太陽の子、金城自動車整備工場の提供、北谷町文化協会島くつば部青年部、 FM 宜野湾沖縄半蔵 NPO の協力し、続き総意便、はい、それでは引き続きアンヤタンヤウチナーのコーナーやいびん、はい、よっちゃんばあちゃん、チクオンキのお話やいびがや、チクオンキねらんたの、うん、なかなかなかったわけですか。戦前、はい、戦前なかった、聞いたことない。戦前はあの、うん、ラジオもない、あ変わったはったんじゃよ、うん、変わったぐしかの変わった、はい、チナテアンさんよ、チナテアンさん、アンチュタヤン会やチコケがいる、だから聞きに行ったの、はい、うん、戦前の終戦後ですね、終戦後、終戦後、うん、よう聞きに行ったの、外人がよチコンキ持っていったね、おで譲ってちょうだいって言ってお願ったんだけどさ、はい、譲ってくれなかった、あ、うん、これとアメリカ帰ったけど亡くなったって、うん、譲ってくれればよかったのにと思ったけどさ、はい、譲れなかった、この人どこでこれ集めたのかね、こんな骨董品みたいなのが好きだ、うん、外人がいたよ、はい、テレビはチャイアイビータがや初めて見た時ですね。初めて見た時によ、うん、覚えてるよ、はい、あ、もう子供たちが小学校の頃だもん、子供たちが何年かや、昭和何年ぐらいかな、あれ白黒テレビが見た、昭和30年ぐらいか、30年代、うん、はい、30年ぐらいの初めて、うん、テレビ見て、でブラックでスナビね、ブラックスナビを撮ってたんよ、もうね、やるブラック撮って2回少しかテレビにいたらばって、うん、3年内にもうね、やんか逃げちね、もうね、や5円なといたらばって、はい、そこらちゃんいっぱいないねよ、いりらんばってな、ジノートやにいりらんよ、お金をあげないと、チケマたちなのがジノートたちが見知らんたんでなちしよたらばってお父はじやによ、うん、なっちゃしくテレビ行こういがんじ、テレビ行こうってしたことや、はい、うねかわたとしんちゃんもるじさんでないに平米って言うばんかりよやにいっぱいに集まった、うん、たやにんじゃかむくさんじいちてい、うん、おちゃくがもるびテレビに見えんじってよあ、一番よあの人気がしレスリング、あ、力道山が、ね、力道山の力道山がんじりわからひやーないしも、あーね、あテレビが重さらっちゅうか重さらもわからん、私興奮してしゅうしーしーしばるしーしー重たっくるしー困ったっくるしーもうみんな本気になっていや、動画することがあると、わたくさんを撮ってやぐないよ、一人にち笑ってテレビに来てもらうね、テレビが来た時にはみんな見に来るぐらい、そして力道山応援してみんな倒せ倒せっていうことで、うん、一番人気があるのがよ、うん、ボクシングのレスリングレーサーや、力道山が人にやねて、うん、
でもすごい光景ですね。一つのテレビを地域のみんなが集まって見るという姿はですね、よくテレビなんかでもあの昔の映像ということで、あの見たことあるんですけれども、本当にどこかあのこういう家電製品のところでたくさんの子たちが集まってみんな背伸びしながら見る姿っていうのがすごく印象的なんですが、本当に最初の頃はね、あのテレビが出た時期、私は那覇海売りということ、はい、那覇に住んでたから、あの電気屋のスマイオフ、もうテレビにいっぱい立ち見、はい、本当にあの踊りまで邪魔にならんかねと思うぐらいいっぱい立って見てましたね、はい、あ、映画なんかやチャイピーターがや映画館はよく来ましたよ、はい、映画館は家で何やってたまーに本当1か年に1回か2回ぐらい見るか見ないかな、だったけどさ、ラジオよ校庭にわたけとねハウトというボタンやみけでたるばって遺産でないねよ、文作業家慶長の弟よ、野球中継父がんち、うらしまちちゅうたん、やぐないよ、ちちる暇ね今度はラジオを聞きに来る、野球中継をラジオで聞きに来る人たちが来たわけなんですね、遺産でないねえよ、はい、あの映画のお話し会、ムズイビー氏が、クネダのお話し会、よっちゃんばあちゃんから、アイビーたちがや、あの弁士、弁士の中、ウイビータがや弁士、宣伝よ、弁士ごたんよ、あの弁士偉いねと思ったさ、宣伝は年に1回か2回、あの1回だけでバルチク艦隊とかって、三松五勇士とかの映画が中たんよ、安静学校からんじゃんのが体育館うちの間際やんけ、漁業組合の倉庫みたいなところか、ずっと言ってるわて学校を取ってやら、もんけむる中学何年生か何年生まであちゃ何年生か何年生よ、年に1回巡回で回ってくる、回ってきて、映画がたんよ、はい、初めてての映画受精、活動写真って、映画ねらん活動写真活動写真じぐりかん、違う活動写真があんろんやんよ、学校から入れなって一度待てんな、はい、中間何にしか行く、中何にしか何にしまじって決めたからね、バルチク艦隊、この映像自体は写真やイビータがや、それとも映像、動く映像ではあったんですか、動くけどさ、はい、声が出ないわけ、音がない、ね、白黒ってこと、はい、これを活動写真、そう、弁士がいて横でこのセリフを言う人がいたわけなんですね、バルチク艦隊ってわかる、ロシアの 軍隊だろうか、はい、久松子勇士っていうのがその時に活躍した宮古の5名の漁師、この沖縄の沖からこのあっちのロシアの艦隊が行ったわけ、日本この艦隊がどこ行ったか分からなくて、あの頃あまり電波もない頃だから探していたの、それでそれがちょうど沖縄の沖から宮古の沖から行くのを見て、クレデジ敵の軍艦やねやね、でも電話も何にもないから、あの八重山まで、5名で昼夜かけてこいで行って、さまにこいで行って、でバルチク艦隊が沖縄の沖から通ってるんち、あっち通報して、あっちから沖縄に電話入れて、沖縄からまたあの鹿児島にで、鹿児島からまた本部にまたっていう風で、でバルチク艦隊は迎えられ、バルチク艦隊ゆっくりしてたわけさ、迎え撃ってから、それでロシアとの戦争は勝ったわけよ、はい、有名だったよ、もうバルチク艦隊って聞くとよっちゃんばあちゃんのこの間の久米島のあのあだ名のお話が頭にありましたので、わたまりなメールはとれ、話ロシアとの戦争への、久松五勇士先生、父親じゃ私がどんなもんかは、今この歌もあるけどよ、分からん、久松五勇士の歌、はい、あのお話、小アイビー氏があの今映画活動弁士のお話とですね、あとはラジオをあのされラジオがあったお話ですね、あの親子ラジオもあのご紹介、ユータサイビーがや、親子ラジオ戦後よ、戦後の、まだ縁になってない時、あれはあの役場から
役場の本体があって役場かなんかそれもあって放送花弁か四角ごわし箱ごわ取り付けてさ、取り付けてるおやんあれせねらやんあればって、うん、売りにじんじいくと三十と、うんまた隣の隣のおじいがそう予算でないね、親子ラジオから放送する場で、あちゃえぬなんどとか、いろんな伝達、事故を話しする場合はや、そのおじいが言って、あ、ちゅんか話ししや、みんなめんかちる話、ぬえる場合や、が、近所かかきとってものいち、まくんじてこう、ちらみしらんちで、先ごは一号のみやからって、おいてよ、とちラジオとおうてて、あまのおじえとちラジオとおうとんろちて、わらんちゃう父がちんちたんや、おじがラジオとおうとして、ラジオと喧嘩してたわけなんですね。前に出て話ししなさいということで、ちょっと物いればブリやら人気でしょ天力をかけといて物いるんちまかんじてこんじゃん本当にブリですね本当にブリだよじゃ、うん、出てこないで面白いね、うん、かっきとうっていうのがまたいいですね天井に隠れて出てきなさいと。次3年来年親子ラジオからやって、また昼間よ、村はるんか演じたりせいや、農業の国だから。はい、それから役場からよ、うん、もうあの畑にも聞こえるようにしてさ、はい、大きなのなんていうか、実が踏んでくる、あれで流しよったり、あ、うん。この畑に流す時も、この時期はこれを植えたらいいですよとか、こういうあの収穫の話とかも。収穫の話もあるし、うん、また何があるとかって言ったって、うん、あの行事がいついつあるとかって、うん、そうそう種まきの時期とかもこんなのもみんな放送、はい、情を感じますね、土屋たしきだしきの時代、ラジオの28年前だからね、うん、これもそうですね、はい、ニフェーデービル、はい、よっちゃまちゃん、うん、はい、土屋さんニフェーデービルエンディングの方に近づいていきますけれども、はい、はい、また来週エイビン野菜はい、ここでまたあの島言葉オンステージ の, あのイベントのご紹介をいたします。はい、来る8月の14日日曜日、北谷町文化協会島言葉オンステージ第5回開催することに決定しました。人生やうむくじプットルーアンド就活北谷ゲパゲパ戦記、高齢者介護、人の歴史を守ることにつなげる物語となっております。大正、昭和、そして時代は平成へと移り変わる中でですね、うん、昭和の昔懐かしい写真とともに、舞台を繰り広げていきますので、うん、ぜひ皆さん、面相地区味噌利用祭、日時8月の14日日曜日、会場16時から会場となっております。16時半開演となっておりまして、入場券が1人500円、高校生以下は無料となっておりますが、整理券発行いたしますので、電話番号098-936-8470、うん、までお問い合わせください、うん、もしくは936-6868沖縄半蔵 NPO までご連絡、ウタサルブトウニゲーサビラ。14日、はい、何曜日になってる、日曜日、8月日曜日ですね、はい、それではぐすうよ、また来週やいびんどう野菜、はい、純一平二平デビル、はい、二平デビル、はい、今ね、はい、それではまた来週お会いしましょう、さよなら、はい、来週お会いさびらやったい、さとがする、あれ今日早いみたいな感じだかね、早いみたいな感じがさ、はい、ありがとうございます、お疲れ様です、ありがとうございます、なんか終わったよね、
ありがとうございます。